ちゃんとしようとしてるのにできない。僕はダメなのかな。一生懸命子育てしつけをしてるのにうまくいかない。どうしたらいいの？大人になった時、周りとうまくやっていけるのかしら。翔太、起きなさい。起きなさい。もう毎日毎日。分かってるよ。もう起きなさい。翔太、もう早くしなさい。準備できたの？今日の時間割は算数、国語、音楽。今日って縦笛いるんだったっけ？翔太、なんで漫画読んでんの？遅刻するでしょ。大輝はもう行ったわよ。早くしなさい。今出ようとしてたところだよ。翔太、今日は忘れ物ない？あと忘れ物？漫画持ってきちゃダメなんだよ。母さんが入れたんだよ。困っちゃうよ。また母さんのせいにして練習問題始めるぞ。よーいスタート。1問目の答えは52。翔太、2問目は84。翔太、3問目。翔太、静かに。貸してね。ちゃんと返してよ。またなんだから。もう。いいか、繰り上がりに注意だぞ。これってなんか人の顔みたい。何書いてんの翔太？ほら、今算数の時間だぞ。なんでいつもこうなっちゃうのかな。どうして他の子とこんなに違うんだろう。みんな、宿題忘れないようにな。起立。礼。バイバイ。バイバイ。片手話で今度は行こうぜ。私もやってみる。片足話は僕も仲間に入れて。また来たぞ。本当だ。翔太、なんだよ、順番だぞ。いいじゃん。ちょっと危ないでしょ。ほら、見て見て。もう一回見せてあげるよ。勝手なこと言うなよ。いい加減にしろよ。ほら、早いだろ。何よ翔太。もう最悪。まただよ。あいつほんといつも自分勝手だよな。帰ろう。うちでゲームしようぜ。あれ、みんな帰っちゃうの？またやっちゃった。一緒に遊びたかったのに。なんでみんなとうまく遊べないんだろう。いつか周りとうまくやっていけるようになるのかしら。ただいま。翔太、宿題は？連絡帳出しなさい。いいよ。あれ？ないや。また忘れたの？算数のドリルは？ちょっとこれ、由美ちゃんの消しゴムでしょ？どうして翔太が持ってるの？あれ？どうしてこんなところにあるんだろう。返すの忘れたんだ。また誤解されるでしょう。ちゃんと明日返しなさいよ。お母さん、僕宿題終わったよ。ご飯まだ？お腹空いちゃった。ごめんね。すぐ準備するから。翔太、先に食べるわよ。早くしなさい。もう毎回いつま
までテレビ見てるの。なんで先に食べてるの？翔太がずっとテレビ見てるからだろう。おい翔太、お前のしつけどうなってるんだ。兄ちゃん、ハンバーグ食べちゃうよ。なんでテレビ見るの？早くご飯食べなさい。なんでテレビ消すんだよ。なんでいつもこうなんだ。なんで僕ばっかりいつも叱られてばかりなんだろう。二人とも同じように育ててきたのに、どうしてこんなに違うの？どうしたらいいの？さすがに祝日は人が多いわね。おい翔太、どこ行くんだ。危ないわね。すいません翔太、すいません、待ちなさい、待ちなさい翔太。一体親は何してるのよ。何やってんだ。何してんの翔太。落ちたらどうすんの。あ、本当だ。どうして気づかなかったのかな。本当にママのしつけが悪いの？いつも乱暴で自分勝手というわけではないんです。明るくて元気ですごく集中して頑張る時や優しいところもあるのに、この子のいいところを生かしてあげたい。誰もが生まれてきてよかったと思えるように、正しい理解と対応が必要です。子どもたちの未来のために温かく見守ってほしいのです。 ADHD のある子どもたち、そして親の気持ちに寄り添ってあげてください。